僕は時代だ。かつて父がそうだったように。今年12月、およそ10年ぶりに新作が公開されるスター・ウォーズ。今世界的に大きな盛り上がりを見せています。 1977年の公開以来、なぜスター・ウォーズは時代を超えて愛されているのか。平成ジャンプの中島裕翔さんがアメリカ西海岸でスター・ウォーズ人気の秘密に迫ります。ディズニーランドでは長年愛され続ける人気アトラクションから スター・ウォーズの奥深い魅力を再発見。驚きの連続巨大ファンイベント。日本では味わえないスター・ウォーズ体験も多数。さらにスター・ウォーズを生み出すルーカスフィルムにも 日本文化が映画に及ぼした意外な影響とは。初めスター・ウォーズは全て日本のプラモデルを使ったよ。最新作を担当する JJエイブラムス監督の独占インタビューも。 Thank you so much. スター・ウォーズは希望なんだ。 冗談じゃない、分からずにお前さんの方だよ。先。今日5月4日はスター・ウォーズの日。映画の中の名台詞、メイ・ザ・フォース・ビー・ウィズ・ユー、フォースと共にあらんことをにちなんで決められました。 ディズニーランドにやってきました。すごいですよ、なんかちょっとやっぱり雰囲気が違いますね、日本のディズニーとは。さあ、なんでここにやってきたかというとですね、スター・ウォーズの映画を知らなくてもそのスター・ウォーズの接点を持てるアトラクションがこのディズニーランドにあるということで、早速ちょっと行ってみたいと思います。今回のナビゲーターは俳優としても活躍する平成ジャンプの中島裕翔さん。大のスター・ウォーズ好きです。 クラシカルな街並みが続く通りを抜けると、スモローランド。わあ、もうこっから急に世界観が違いますよ。あー、本当だ、もう見えますよ。ほら、入り口からして SF を感じるというか。こちらが映画スター・ウォーズをテーマにしたスター・ツアーズ。1987年にオープンした人気アトラクションです。 2013年にはオーハバにリニューアルされ、スターツアーズ・ザ・アドベンチャーズ・コンティニューと名前が変わりました。スタースピーダーに乗って旅をするっていう話ですね。おお、すごいすごいすごい。映画で登場した様々な惑星を旅するという設定で、スリリングな冒険が待ち受けています。おなじみのキャラクターも続々登場。映画の世界が決定的に左右されています。スピーダーに乗る前の通路もスター・ウォーズの雰囲気たっぷりです。 このメガネをかけてアトラクションを楽しむそうです。ゲートに着きました。わあ、いよいよですね。おお、開いた。行ってきます。 アトラクションでは専用の 3D メガネを装着。迫力の映像に合わせて乗り物が激しく動き、本当に
に宇宙にいるかのような体験ができます。登場する惑星や設定はランダムに選択され、50通りを超えるストーリーが展開されます。何回乗っても楽しめるのが人気の秘密です。いやー、すごいね。これは知らない人でも一気にスターウォーズ好きになっちゃいますよ。これ親子3世代でスターツアーズを楽しんだ家族に話を聞いていました。スターウォーズは大好きですか？ Yes, yes. いつだって正義が勝つと子供に教えることができるわ。正義と悪の戦いがあるファンタジーが魅力だね。子供たちは登場人物みたいなスーパーヒーローになりたいんだよ。スターツアーズで働くスタッフにも話を聞きました。スターウォーズは子供の頃から大切にしていたファンタジーの世界、おもちゃのライトセーバーを振り回してジェダイの気分を味わっていました。スターツアーズのキャストになりたいって自分で志望されたんですか？スターツアーズは子供の頃初めて乗ったアトラクションでした。だからそこで働くチャンスがあると聞いて飛びついたんです。幼い頃に見たスターウォーズが仕事を選ぶきっかけになった人もいる。スターウォーズの影響力はすごいですよね。そんなスターウォーズ、そもそもどんなストーリーなのでしょうか。というわけで、これまでにエピソード1から6まで全6作で綴られた壮大な物語をダイジェストでお届けします。題して、これを見れば誰でもわかるスターウォーズ高速一気ロードショー。物語の舞台は遠い宇宙にあるとある銀河。辺境の惑星で貧しい生活を送っていたアナキン・スカイウォーカー。宇宙の正義を守る騎士ジェダイになるため故郷を離れます。またママに会える？時が経ち成長したアナキン、女王アミダラと身分を超えた禁断の恋に落ちます。愛し合う二人はジェダイの掟を破って人知れず結婚、幸せが訪れるはずでした。しかしアナキンは妻アミダラに死の運命が迫っていることを予知します。愛する妻を救いたい、そんな心の隙を突かれ悪に取り込まれてしまうアナキン。ジェダイ騎士団の師であるオビワンを倒そうと戦いを挑みますが、逆に倒されてしまいます。あんたが憎い、選ばれし者だった。重傷を負ったアナキンはダース・ベイダーとして蘇ります。その頃、妻のアミダラは双子のルークとレイヤを産んで命を落とします。それからおよそ20年の月日が流れ、銀河は帝国に支配されていました。ある日、レイヤ姫の SOS を受けた青年ルークはジェダイの騎士オビワンと出会い、反乱軍に参加。仲間たちと帝国を倒す旅に出ます。ダース・ベイダーと戦う中、ルークに希望を託し命を投げ出すオビワン。ジェダイの意志を引き継いだルークはフォースの力に導かれ、帝国の巨大要塞デススターを破壊します。
してダース・ベイダーと運命の激突。お前の父はわしだ。わしとお前と親子で力を合わせ銀河系を支配しようではないか。悪の象徴ダース・ベイダーが自分の父であることを告げられたルーク。その名前は。しかしベイダーからの悪への誘いをきっぱりと拒絶します。もはや死ぬしか道はない。ダース・ベイダーの師である銀河皇帝ダース・シリアスはルークを殺そうとします。助けを求める我が子の叫び声を聞き、正義の心を取り戻すダース・ベイダー。自分の命と引き換えにダース・シディアスを倒します。それじゃ死んでしまう。マスクを外したベイダーは父としてルークに最後の別れを告げると静かに息を引き取りました。こうして銀河に束の間の平和が戻ります。このようにスターウォーズは壮大な宇宙を舞台に世代を超えて受け継がれる家族の物語。そんなスターウォーズを生み出したのがジョージ・ルーカス監督。世界の神話をモチーフにこの物語を創造しました。アメリカ公開は1977年、翌1978年には日本でも映画が公開され、スターウォーズブームが巻き起こりました。マーク・ハミルさんです。ハリウッドの有名な観光スポットチャイニーズシアター、実はここもスターウォーズゆかりの場所です。さあ来ましたよ。ここですよ。これ見たかった。あった。これですよ。R2D2。でこれが C3PO の足跡。今から40年近く前、この場所で足形を取ったスターウォーズの人気キャラクターたち。こうやってカッツあったんですよ。カッツあったんですよ。ここで自身でこうやってやって R2D さん難しいかな。月日が流れた今でも一番目立つ場所にあります。スターウォーズがいかにアメリカの人々に愛されているのかが分かりますよね。そしてもう一つ、アメリカでスターウォーズの人気を象徴する出来事を目の当たりにしました。やってきたのはアメリカメジャーリーグのドジャースタジアム。わあ、すげえ。見てこれ、すごい。こんな大きいの、ここ。なんとここ野球を見るドジャースタジアムでスターウォーズのイベントが行われるそうなんですよ。毎年恒例で行われるドジャースとスターウォーズのコラボイベント。アメリカの象徴メジャーリーグにも招かれるスターウォーズ、その人気ぶりがうかがえます。そしてこういう T シャツもファンの人に配られ、ドジャースターウォーズナイトと書いてありますから、もうこんだけすごいスポーツとコラボしちゃうっていうのはもう本当にすごいことだと思います。あ、ベイダーがインタビューを受けてます。スタジアムにはこんな小さな子供も遊びに来ていました。スターウォーズのどこが好きなんだい？音楽。音楽か。なんで年齢に関係なくみんな好きなのかな？
ロックンロールと同じ。いいものは世代を超えて受け継がれていくのよ。We love Star Wars. ヨーダを背負っているこちらはお父さんと娘さん。スター・ウォーズはお父さんが見てたから知ってるわ。ラブストーリーもあるし、アクションもあるし、いいよね。私はアクションが好きだわ。とにかくみんなが楽しめるよね。スター・ウォーズはなぜここまで世代を超えて愛されているのか。僕はその理由を知るためにある場所に向かいました。やってきました。アナハイムのコンベンションセンターです。ちょっとスターウォーズがなんでこんなに人気なのかっていう秘密をちょっと踏まりたいと思います。聞きたいと思います。世界中のスターウォーズ好きが集い、ファン同士はもちろん監督や出演者らとも交流を深めるルーカスフィルム公認の巨大なファンイベント、それがスターウォーズセレブレーション。お気に入りの衣装に身を包んだファンが闊歩し、数万人がさまざまなイベントを楽しんでいます。Can I ask you? 皆さんにとってスター・ウォーズとは？スター・ウォーズは共通の話題で家族みんなで楽しめるんだ。スター・ウォーズは大好きですか？二人ともスター・ウォーズファンさ。それで結婚したんだ。デートの話題はいつもスターウォーズだったわ。私たちを結びつけてるの。すごい。リアル・ベン・ケノビ？ああ、そうだよ。すっごいそっくりですけど。自分で作られたんですか？私の妻が作ってくれたんだ。これも妻の作品なのさ。あ、そうなんだ。Your son? Yes. ああ。ファミリー？はい。すげえ。僕はスター・ウォーズの善と悪の戦いが好きなんですよ。皆さん思い思いにスター・ウォーズを楽しんでいるようですね。それではここでスター・ウォーズをもっと楽しむためのポイントをいくつかご紹介しましょう。まずは善と悪です。スター・ウォーズの世界では平和を愛する正義のジェダイと悪の信奉者シスが対立しています。代表的な人物がこちら。ジェダイ騎士団のトップがマスターヨーダ。深い知恵を持つ指導者。小柄で900歳近い年齢ながら戦う時は圧倒的な力を発揮します。続いてはルーク・スカイウォーカー。ヨーダの最後の弟子である才能豊かな青年ダース・ベイダーを倒そうと奮闘する希望の星です。一方シスのトップがダース・シディアス。銀河帝国の初代皇帝として君臨する悪のゴンゲ。指から強力なエネルギーを出して戦うこともできます。最後はダース・ベイダー。かつてはジェダイの希望の星でしたが、シディアスに操られ悪に染まってしまいます。戦いで重傷を負ったため生命維持装置がないと生きられません。実は主人公ルークの父親でもあります。再びスターウォーズセレブレーションのイベント会場。あっちやばい。ほらあれ動くの。ここまでいるとなんかリアリティありますね。逆にあ動いてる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 。すごいすごいすごい。こちらはファンが自分で作った自慢のロボット
細部に至るまで忠実に再現されています。おお、すげえ、かっこいい、めっちゃ飛ぶ、すごい。これでレースするんですね。レースが始まる。お、来た、頑張れ頑張れ。かわいいな。子供たちもすごい食いついて見てますよ。 R2D2 をはじめ子供たちにも大人気のロボットたち。というわけで、スターウォーズをもっと楽しむためのポイント2つ目はドロイド。スターウォーズの脇役として欠かせないのが個性豊かなドロイドと呼ばれるロボットたち。中でも R2D2 と C3PO のデコボココンビは大人気です。どうやらそこの出口は一つだけのようです。スターウォーズの全エピソードに登場するキャラクターは実は彼らだけ。時に空を飛んだり戦いに参加することもあります。ああ、本当に悪い夢を見ていた気分です。 C3PO に遭遇しました。すごい。はい、 C3PO。 すげえ。Yeah, Japan. Oh, oh, Japan TV. 日本語が少しわかれば。お、すごい。日本語喋れるんだ。はいはい。すごい。Yeah. Excellent. It's very nice to meet you. 会場には人気キャラクターのフォトブースも至る所にあって、映画の世界にたっぷり浸れます。さらに、ライトセーバーと呼ばれる武器を使ったデモンストレーションも注目を集めていました。いける、お、いけるって、いける。中島さん、なかなかの剣さばき。このライトセーバー、スターウォーズでは実に重要なアイテムなんです。というわけで、スターウォーズをもっと楽しむポイント、続いてはライトセーバー。ジェダイとシスが使う武器で、絵から色のついたプラズマエネルギーのブレードが飛び出します。ジェダイのブレードは青や緑色、シスは赤いブレードが特徴です。ブレードの切れ味は抜群、使いこなすのは容易ではありません。ライトセーバーを使ったアクションシーンはスターウォーズの醍醐味の一つ。感覚を研ぎ、ジェダイの騎士を目指す子供は小さな頃から練習用のライトセーバーを使って訓練を行っています。そんなジェダイに憧れる子供たちのために、ディズニーランドからスターウォーズの参加型アトラクション、ジェダイトレーニングアカデミーがやってきました。会場にいる子供たちに声をかけ、ライトセーバーの使い方をジェダイの騎士が教えてくれます。みんな真剣そのもの。ところが、出たダースレーダー。子供たちの前に恐ろしいダースベイダーが登場。悪の道に入るよう誘ってきます。ライトセーバーでダースベイダーと1対1の対決です。みんな頑張れ。子供たちの活躍によって見事ダース・ベイダーを撃退することができました。先ほどのジェダイ・アカデミーでも使われていた不思議な力、フォース、スター・ウォーズを紐解く大切なキーワードです。スター・ウォーズをもっと楽しむポイント、続いてはフォースです。フォースとは
あらゆる生命体に流れる不思議なエネルギーのこと。これを学び取れば、様々な力を使うことができます。例えば、手を触れずに物を動かすテレキネシス。戦いで使えば、触れずに敵を突き飛ばすこともできます。また、指先から激しいエネルギーを放出して戦うこともあります。しかし、これはフォースのほんの一角に過ぎません。フォースは実に深いんです。スターウォーズセレブレーションでは大会場でのイベントも。熱狂しているお客さんの視線の先にいるのは、レイヤ姫役のキャリー・フィッシャー、さらにルーク・スカイウォーカー役のマーク・ハミルも登場。すごい、すごい、すごいな。C3PO 役のアンソニー・ダニエルズも登場。めったに見られないお宝映像も公開されました。スペシャル企画、まるごとスターウォーズ劇場。東京六本木、日本でもすごい行列が。実はこれ、つい先日から始まったスターウォーズ展。巨大なデススターやダースベイダーがお出迎え。手に持ってるのって何かな。ライトセーバー、カレンダーで作った。映画スターウォーズで実際に使用された衣装や小道具などおよそ100点を展示。ライトセーバーやおなじみのドロイドも。さらに屋上ではダース・ベイダーと写真を撮ることができます。スターウォーズって親子のお話なんで、僕がスターウォーズ好きだったから子供にもスターウォーズ好きになってほしいなと思って。私たちの世代と、あとうちの息子が10代なんですけども、ジェネレーションは違ってもみんななんか同じ話題で盛り上がるっていうのもあるので。そんな日本のファンにジョージ・ルーカスがコメントを寄せてくれました。 Obviously, I love Japan and I love Japanese and I love Japanese cinema and I've been that way since even before I got in collegeBut in college, I really got to know Japanese cinema and fell in love with it and got very involvedin it and became a real aficionado of, you know, feudal costumes, art, and just became very intrigued with the whole culturethat exists in Japan. And then went there. I was going to actually do my first film, THX, there. And then...later on, met Kurosawa and worked with him there, and you know, he was my idol all through college. And you know, I have a very affectionate relationship with Japan. Star Wars をもっと楽しむためのポイント。続いてはジョージ・ルーカスが大きな影響を受けた日本文化。Excuse me.Hi, nice to meet you. はじめまして。ユート・ナカジマ。会えて嬉しいよ。ルーカスフィルムエグゼクティブエディター、ジョナサン・リンズラーさん。
長年にわたるルーカスへの密着取材を通し、スターウォーズ誕生秘話をよく知るこの作品の生き字引です。スターウォーズが日本から受けた影響ってどれぐらいあると思いますか？ジョージ・ルーカスが大学生の頃、初めて日本の映画を見て衝撃を受けたんです。観客には日本についての知識がないのに、何をしているのかの説明がほとんどされない、どうなっているんだこれはって引き込まれて気に入ったようなんです。実際にスター・ウォーズをどのように撮ろうか考えている時に、役者のセリフからサブタイトルに至るまで全部日本語にしようとしたり、三船敏郎にオビワン役を頼もうというアイデアもあったんです。実現には至りませんでしたが、日本人の三船敏郎を起用し全編日本語で撮影する可能性もあったというスターウォーズ。さらにヨーダには禅や仏教哲学の要素が見られます。ジェダイの服装はまるで侍ですよね。とにかく様々なところに日本の影響があると思います。他にも日本の兜をヒントにしたダース・ベイダーのヘルメット、歌舞伎から着想を得たキャラクター、着物をモチーフにした衣装も登場します。人気ドロイド R2D2 と C3PO のデコボココンビは、黒澤明監督の映画隠し砦の三悪人に登場する又七と多兵のモデルにしているそうです。さらに正義の味方ジェダイの語源は時代劇の時代から来ているそうで、日本文化とは切っても切れない縁があります。丸ごとスターウォーズ劇場エピソード2、こちらはですね、サンフランシスコにあるルーカスフィルムにやってまいりました。ここでスターウォーズが作られていると、いろんな人に聞いてちょっと舞台裏を調査していきたいと思います。早速ですけど、目に入るのもうヨーダ、マスターヨーダがいますね。もうこれ今からどんな話がたくさん来ているのかもう楽しみですけど、はい、早速行きたいと思います。おお、アルツー、アルツイツが迎えてくれ、お、喋ってるよ、かわいい、すげえ、お、あ、すごいすごいすごい。せっかくなんでアルツイツにこの中を紹介してもらいましょうかね。いい、アルツ、おお、なんかいいって言ってるのかな。じゃあ行こうか、アルツ。わあ、すごい。アルツわざわざ来てくれたんだ、ありがとう、Thank you。あ、まず目に入ったのがね、ルーカスフィルム、見てくださいよ、こっち、こっち、こっち、あ、ここはいろいろ飾ってありますよ、ライトセーバー、そしてなんとここにダースベイダーいますよ。うわー、すっごいなー、大きいんだなー、まあ、台に乗ってますけど、すっごいでかいですよ、でかいねこれね。
怖いんだやっぱりね。あ、待って待って待って。あ、すごい。すごいですね。これは何だろう。あ、え、キングコング。キングコングだこれ。で、後ろの人が特撮のウィリス・ハロルド・オブライアン。あ、この人有名な人なんだ、もう。中を見てみよう、じゃあ。あ、カモン、アルツ。え？え？あ、ここで、バイバイ？あ、わかった。じゃあ、ありがとう。すごい。案内してくれてありがとうね。楽しかったよ。Thank you。ここルーカスフィルムにはいくつかのセクションがあります。中でも重要なのが特撮を担当するインダストリアルライト&マジック、通称 ILM。 一体どんなことをしているのか特別に案内してもらいました。Hi, nice to meet you. テイラーです。あ、ユート。こんにちは。今日は私が案内します。ここがロビー。過去40年間の作品の美術が並んでいるの。ここ会社ですよ。会社にこんなのあるんですね。すごい。あ、ヨーダもいるし。ヨーダ、そう。ヨーダよ。このヨーダは実際に撮影で使われたものなんですよ。In a film? うん、マジ？すごい。へえ。本物のヨーダ、初対面です。これはハンソロです。みんなここでこんな風に写真を撮るのよ。やるよね、やっぱやるよね。いや、すごい、これ。知ってたさ。こちらがこの像が登場するシーン。あ、すごい。こっちにもたくさん飾ってあるわ。おお、すっごい。あ、so、here's our ET. ET。これは ET よ。とっても壊れやすいの。およそ30年前のものです。胸の部分が光るシーンで使いました。本当だ。クリア。すごい、本当だ。残ってんだね、今30年も経って。こっちは何ですか、この奥の方は。デジタルモデリングをしている部屋です。昔はコンピューターがなかったので手作りで模型を作っていました。今はコンピューターで作っています。ここは ILM のクリエイターたちが作品を作っている部屋の一つ。実際どんな作業を行っているのでしょうか。スターウォーズを楽しむポイント、続いては特撮。これまで誰も見たことがない世界を特撮によって実現させたのがスターウォーズ。スターウォーズは特撮の進化の歴史そのものです。特撮を語る上で欠かせないのがこちら、オプティカルプリンター。スターウォーズをはじめ数々の特撮映画を生み出してきました。まずベースとなる背景を撮影、そこに合成したい人物などを別に撮影、この2枚を重ねてプリンターにかけます。するとこのような迫力ある特撮映像が完成するのです。もっと近づけ。横に並ぶんだ。その後特撮技術はさらに進化。緑色の背景で俳優を撮影し、別に作った CG と合成すると架空の空間で架空のキャラクターと共演することもできます。こうした特撮技術を現在の形にまで進化させたのが ILM なのです。そんな特撮のプロフェッショナルに話を聞きました。ハロー。
ローン・ピーターさんです。お会いできて嬉しいですよ。こちらがスター・ウォーズの全6作品に携わってきたモデラー、ローン・ピーターソンさん。モデラーとは監督の思い描くイメージを模型やセットといった実際の形にするクリエイターのこと。戦闘機 X ウィングや宇宙船ミレニアム・ファルコン号などもピーターソンさんが手掛けました。面白いことに、模型の細かい部品は全て日本のプラモデルを使っているんだよ。なんでその日本のメーカーを使おうと思ったんですか？それは一番よくできていたからだよ。実際にこちらの日本のプラモデルの戦車の部品を宇宙船の細部に当てはめてみると見事に一致します。ピーターソンさんはさらに大きなセットも手掛けています。これはポッドレースアリーナだよ。ああ、こうやって全体を組み上げて地下にカメラが入れるようにしたんだ。こちらは巨大な闘技場のシーン。これも手作りのセットで撮影されています。これは闘技場。まず小さな模型を作って、それから大きなセットを作るんだ。ナイフで削って作ったのさ。さらにエピソード3のクライマックスで登場した火山の惑星もピーターソンさんが手掛けています。そう、火山の惑星だよ。これも同じ小さな模型からやって撮影用のセットにする。下からライトを当てて溶岩にはヘアジェルのようなものを流したんだ。監督のイメージを実際の模型やセットで表現するモデラー。続いては絵によって表現するクリエイターをご紹介しましょう。すいません、今日はよろしくお願いします。中島です。こちらこそお願いします。お願いします。こちらはマットアーティストの上杉雄生さん。なんと日本人。マットアーティストとは合成の元となる背景画を描くクリエイター。上杉さんはおよそ四半世紀にわたりジョージ・ルーカス監督から全幅の信頼を得ている特別な存在です。ルーカス監督とどんなやり取りをして仕事を進めたのでしょうか。すごく珍しいことなんですけど、はい、僕のデスクで、はい、ジョージが書いたのがこれなんですね。これ実際にジョージ・ルーカスさんが書かれたものですか？これすごくお絵描き程度に思うと思うんですけど、はいはい、実は僕もびっくりするぐらい的確に彼のそのビジョンが示されてて。一体このメモにどんな秘密が隠されているのでしょうか？最初の案ではこの決まり絵に対してちょっとズームインするぐらいの感じだった、はい、しかしルーカス監督は平面である背景画を立体的に見せ奥行きを感じさせるようにと指示をしたといいます。出来上がった映像がこちら。スーッとカメラが本当にこの中に入ってるかのように、はい、クレーンアップして追っかけてるような。これ今では結構当たり前だなって思ってしまうんですけど、相当じゃあ革新的なものだったんですね当時は。僕のキャリアの中では、新しいその大きな壁を乗り越えた感があるので、はい、ルーカス監督の一枚のイラストが特撮の新たな扉を開いたのです。まず彼の頭の中に完成されたものがある感じなんですよ。まあなかなかこんな人はいないよねって思ってました。映画の未来を切り開いてきたスターウォーズ、それを支える一人が日本人だったのです。
一流のクリエイターたちが憩う場所。それが社内にあるジャバザハットカフェ。スターウォーズに登場する人気キャラクタージャバザハットにちなんだものです。こちらがジャバザハット。暗黒街を仕切る巨大なクリーチャーです。ここでは映画のキャラクターが印刷された特別なお金が使われています。実は残業が出た時にプロデューサーがクリエイターに配るクーポン。このお金を使ってコーヒーブレイクをしています。わあ、ここが食堂です。すごい広い。食堂は広々として開放的。眺めも抜群で想像力を働かせるにふさわしい環境です。ルーカスフィルムから車でおよそ1時間、東京23区2つ分の広さの敷地に佇むのがスカイウォーカーサウンド。世界最高の音響スタジオと言われています。ジョージ・ルーカスが敬愛する黒澤明の名前を付けた部屋も。ここでは映画の音楽や効果音が付けられています。素晴らしい音がつくと映像のパワーは何倍にもなるのです。スターウォーズをもっと楽しむポイント、続いては音楽。スターウォーズの大きな魅力の一つが音楽。作曲はジョーズや E.T. も手掛けたジョン・ウィリアムズ。ともすれば電子音に頼りがちな SF 映画ですが、リアリティを出すためあえてクラシックなオーケストラの生演奏にこだわりました。おなじみのダース・ベイダーのテーマでは、キャラクターの登場とともにこのテーマを入れることで音楽が鳴るだけでダース・ベイダーの存在を感じさせることに成功しました。これはジョン・ウィリアムズの録音風景。映画の映像に合わせて抑揚をつけていきます。例えばこの場面では船の上昇に合わせて力強く演奏し、ダイナミックな動きを強調しています。現在新作スターウォーズフォースの覚醒が佳境を迎えているルーカスフィルム。この作業に携わっている日本人がいます。よろしくお願いします。どうも、はじめまして、成田と申します。 CG モデラーの成田正隆さん、52歳。実は成田さんはスターウォーズが人生を変えるきっかけになった方です。僕はあの友達からですね、はい、エクストリームって言われるんです。エクストリームって極端だって言ってたんですけど、はいはい、僕は多分こういう性格になったのは中学生の時にこのスターウォーズを見て、はい、フォースを信じて、なんか無茶をするようになったと思うんですね。実はですね、はい、私がこの業界に入ったのは、はい、6年前なんですね。あ、6年前なんですか。はい、でその前に23年間、はい、日本の会社でサラリーマンをしてました。え、はい、サラリーマンをやられて、はい、転職しました。46歳の時なんですけど、月並みの言い方ですけど、自分の人生一度きりですから、はい、後悔だけはしたくないと思いまして、うん、会社を辞めて、うん、でハリウッドに引っ越して、うん、まあ、後戻りできない状況を自分で作り上げて、うん、で CG の専門学校に行ってやり直したんですね、はい、その好きな名シーンとか場面ってありますか。はい、ありますね。もう一番好きなシーンは、はい、まあ、エピソード4のテスターのトレンチ行く時に、はい、ルーク、フォースを信じる。ルーク、フォースを使え。僕自身にとっては自分を信じることの大切さっていうのを、教えてくれた映画だと思いますね。まあ、中島さんも自分のフォースを信じてですね、はい、いろいろチャレンジしていただければ。
丸ごとスターウォーズ劇場エピソード3。巨大なスターウォーズのファンイベントセレブレーション4日間の開催期間の中で最高潮の盛り上がりを見せたのが新作スターウォーズフォースの覚醒のパネルディスカッションです。それまで秘密のベールに包まれていた新作の一端が初めて垣間見られる場所です。じゃあ行ってきたいと思います。しっかりリポートしていきます。Director of The Force Awakens, also the co-writer and the producer, J.J. Abrams. 新たにスター・ウォーズの監督を託された J.J. Abrams が登場。R2-D2 に加え、新たなドロイド、BB-8 も新旧ドロイドの揃い踏みです。新ヒロインを演じるデイジー・リドリーをはじめ新作のキャストも初お目見え。You know him as C-3PO, Anthony Daniels.Princess Leia, Carrie Fisher. そしてこれまでの主要キャストも登場。会場の興奮も最高潮です。Chewbacca himself, Peter Mayhew. And Luke Skywalker.My entire adult life, I felt such love from you, and you're more than just fans, you're family. ここで JJ 監督からファンへの大きなプレゼントが。Who wants to see a new teaser?The Force is strong in my family.My father has it. I have it. My sister has it.
You have that power too. パネルディスカッションの興奮冷めやらぬまま、J.J. エブラムス監督のもとへ向かいました。これから監督への独占インタビューです。はい。どうも。My name is Yuto Nakajima. I'm J.J. J.J. です。I'm Japanese actor. 本当？素晴らしい。新作「スター・ウォーズ・フォースの覚醒」の監督を務める J.J. エイブラムス。ミッションインポッシブルやスタートレックなどを手掛けてきた今最も影響力のある映画監督です。 Teaser was awesome. いや、ありがとう。 Great. ありがとう。約40年近く、やってるスターウォーズですけども、なんでここまでのたくさんの人に愛されてると思いますか、監督は。スターウォーズはいろいろな魔法のコンビネーションなんだ。そう、善と悪が対決する話さ。まず善と悪のフォースがあって、そこに我々はつながっているんだ。そういう要素が全部合わさって刺激的な楽しいアドベンチャーになるのさ。スター・ウォーズは監督にとってどんな存在ですか？スターウォーズは希望なんだ。必ず善が悪に勝利する物語だし、ジョージ・ルーカスの思いがたっぷり込められている。この映画を見ればとても前向きになれるし、希望が持てる。何でもできるんだって思わせてくれるのさ。スターウォーズ、世代を超えて受け継がれる家族の物語。今回の旅で僕はこの映画が世界の人々を結びつける力があることを知りました。そして人の人生を変えるほどの力があることも知りました。この希望にあふれた作品と出会えたことを誇りに、自分の無限の可能性を信じていきたいと思います。